よし、 50m ダッシュ15本終わり。しばらく休憩したら紅白戦だ。準備しとけよ。はい。ほらどうした、声が出てないぞ。もっと元気出せ。はい。もうすぐ夏の全国大会だな。今年も優勝すれば史上初の全国3連覇か。そうなったら俺たち入学以来負けなしで卒業だな。ああ、頑張ろうぜ。みんなお疲れ様。汗かいたでしょ。みんなタオル持ってきたから使っ。サンキュー。しかしマネージャー変わったよな。ほんとほんと、小学生の時は応援団長までやってあんなに騒がしかったのに、今じゃすっかりおしとやかになっちゃって。翼くん、はい、タオル。ありがとう。なんだよ、翼のタオルだけ新品じゃんか。なんでだよなあ、なんでだよ。もういいじゃない。相手。おーい翼、翼、片桐さんが来てるぞ。え、片桐さん。あっちにいるから行ってきなさい。はい。なあ、片桐さんって誰だ？ああ、全日本サッカー協会の人さ。小学生の時から翼の実力に注目していろいろ面倒を見てくれてる人なんだよ。今年の春に翼が高校選抜の合宿に特別参加しただろ。それもあの人が手配して。へえ。こんにちは、片桐さん。元気そうだな翼。はい。今日はお前のプレイ動画をブラジルのプロサッカーチームに送った件で話があってな。本当ですか？どうなりました？いくつかのチームから返事が来た。お前のプレイに関心を示しているようだ。本当に14歳なのかという問い合わせも。じゃあ中学を卒業してすぐにブラジルに渡れるんですね。ああ、しかし向こうもプロだ。すぐに契約はしてくれんだろう。おそらく向こうに行きプロテストを受けなければならないだろうな。はい。翼のサッカーのシーン。ブラジル代表センターフォワードロベルト本郷。翼は小学校卒業と同時にロベルトさんとブラジルへ渡るはずだ。しかしロベルトさんは何らかの事情で翼を連れてだが翼は失意をバネに大きく成長し全国中学生サッカー大会。翼の実力は今。片桐さん。ああ、すまない。ちょっと考え事をしていた。それじゃあ今日はこれで失礼する。もう？私も忙しくてね。これから全国を視察に回らねばならないんだ。まあとにかく今は全国中学生サッカー大会に全力を傾けろ。ブラジルの話は。はい。必ず勝てよ翼。もちろんです。俺の目標は全国大会3連覇ですから。そうだ翼、3年連続、いや小学生の時から通じて4年連続の全国制覇を成し遂げるんだ。そしてブラジルに渡りサッカーの国でもトップになるんだ。その時日本のサッカーは変わる。翼、お前がリーダーとなって日本のサッカーを変えるんだ。そして夢はワールドカップ優勝。じゃあまたな。話は終わったみたいだな。
よし、じゃあ紅白戦始めようぜ。ハーフ。お前たちの実力去年と大して変わってないみたいだな。何？お前はヒューガ君。てめえ何しに来やがった。たまたま近くに遠征に来たんでな。挑戦状を叩きつけに来たのさ。挑戦状だ。全国中学生サッカー大会。俺たち東邦学園はお前たち南葛に。しかし今年は違う。中学ナンバー1ゴールキーパーの若島津はもちろん、他それに小学生の時の俺のパートナー沢田武史も加わって、そしてサッカーは一番うまい選手のいるチーム。今年こそお前ら南葛に勝って東邦学園が。ヒューガ君、俺たちだって負けないよ。今年も優勝するのは南葛さ。そうだぜ、今年もお前たちを準優勝にしてやるからな。覚悟してろよ。けおめでたいやつらだ。もう全国大会に出た気でいや。ほんと小学生の時誰だ。なんだ浦部たちじゃねえか。久しぶりだな。小学生の時以来じゃね。慣れ慣れしくすんじゃねえよ。昔は同じチームだったが今じゃ敵同士なんだぜ。なんだとてめえ。お前ら南葛中の連勝記録を止めるのは東邦なんかじゃねえ。俺たち大友中だ。何を言ってやがる。小学生の時のプレイぶりを見た限りじゃ。いいだろう、俺たちの実力。新田行くぜ大空翼。翼、そのボール俺たちから行くぜ。よし、翼がボールを。4人がかりとはいえ翼からボールを。それ、いった。はい、行け俺のハヤブサシュート。見たか、これが大友中の実力よ。今年の全国大会出場は俺いいか翼、その余裕の面が二度とできないように県大会でお前らをぶちのめしてやるからな。そういうことなんで県大会の決勝まで負けないようにせいぜい頑張ってくださいよ。ああそうだ、ヒューガさん先輩たちに色々言ってくれましたけど、そういうことは俺みたいに一度。何？じゃあんたの愛弟子の沢田武史によろしく伝えておいてください。小学生の全国大会決勝戦の時とじゃ学校に帰るぞ。学校に帰るってまさか走って帰るのか。ここから大友中までってこの程度いつもじゃあな。そろそろ俺も帰るぜ。集合時間があるんでな。あわよ。あのスピードはそして彼のボールをトラップした時あんなことは。今年の大会は翼、あいつらだって一応南葛エース4人がかりじゃぼ。そうだよ。みんな紅白戦後半は俺が1、2年生のチームに入る。
みんなはもう片方のどういうことだよ。いいから始めるぞ。やった。よし、何？もらったぜ。はっ。伊沢、中盤でボールを取られるのは失点につながるぞ。いけ、根性だ。森崎、今のくらい若林君なら胸で取るぞ。一体どうしたんだよ翼。そうだよ、急に本気でやり。さっきの浦部たちのこと。俺たちは油断してないつもりでも勝つことに慣れてけど、さっきのでそれに努力してるのは浦部たちだけじゃない。全国にはみんな俺たちを目指してそれなのに俺たちがうぬぼれていたら。なんでそういうじゃあ翼、次は何を。翼の言う通りさ。確かに俺たちうぬぼれてたかもしれねえ。ああ、それを消すには練習するしかないな。何でも言え翼、俺たちはいくらでもついていってやるぜ。そうさ、俺たちは南葛の戦士だぜ。みんな、よし、みんな全力で突っ走るぞ。おっ。
7月。夏の青空の下、ついに始まります。さあ、果たして今年栄光の全国、その優勝候補の筆頭に挙げられるのは南葛中キャプテン大空翼くんが入学以来、そしてこのチームは実に昨年、さあ優勝旗返還。今昨年度優勝校南葛中キャプテン大空翼くんが優勝旗を返還します。石崎、あの優勝旗今年は俺たちがもらうからな。け、何言ってやがる。そういうことは決勝まで勝ち残ってからいいな。よく言うぜ。なら俺たちはお前らより多くの得失点差で。ふざけんな。よし、じゃあ賭けだ。負けたら相手の言うことを何でも聞くっていうのにしようぜ。面白いじゃねえか。受けてやるぜ。決勝まで勝ち残ってこいよ。何？なるほど、余裕の笑いってわけか。でも決勝ではその余裕の面を必ず焦りと敗北。こうして始まった静岡県大会。優勝候補筆頭の南葛中は翼を中心に、一方の大友中も浦部、中山、岸田、西尾のフォワードの新田がゴールを量産するサッカー。そしていよいよ。いいかみんな、我々はここまで危なげなく勝ち進んできた。大友中は今大会無失点の浦部たち4人と長身ゴールキーパー、そして 100m を11秒台で走る単純な戦術だが、その十分に気を引き締めて。はい、監督、今日は俺をディフェンシブハーフ。翼が新田をマーク。俺がいつものように攻撃に重点を置けば大友中ただ、それに新田は投手。俺もそれを。よし、分かった。翼、みんな異議はないな。はい。みんな大会3連覇に向けて今日は絶対に勝つぞ。この1年俺たちは打倒南葛を目標に頑張ってきた。そして今日ついに今の俺たちなら必ず南葛を倒せる。今年こそ南葛を倒して全国大会に出場。見てろよ、大空翼。さあ、ついにやってきました
全国中学生サッカー大会静岡県大会決勝戦。両チームともスターティングメンバーは今大会のベストメンバーを揃えてきました。南葛中の翼くん、大友中の新田くんの両エースは共に同じサッカー少年団南葛 SC 出身。しかも翼くんは3年前の全国少年サッカー大会優勝時のキャプテン、また新田くんも2年前に優勝した時のキャプテンなのです。その上翼くんと共に戦った選手のほとんどが南葛中大友中の3年としてここに戦うことになったのです。いわば因縁の対決でもあるこの試合、果たしてサッカー王国静岡を制するのは常勝南葛か、それとも新鋭大友か。さあ大観衆の見守る中、静岡県大会決勝、今キックオフです。木杉、滝、伊沢、高杉、俺たちが打倒南葛を目指すようになったのは全国少年サッカー大会で大会の優秀選手に選ばれたお前たち。けれどどちらかといえばそう、その劣等感、そして翼、俺たちはこの1年翼のスピードについていけるようになるために、翼のあらゆるフェイントに反応するため1年間猛練習をお前ほどのサッカーの才能はないが、みんな今日勝つのは俺たちだ。さて、ようやっと大空翼に会えると。そうですね。俺はこの時を待ってたんだ。来い新田。石崎君パスを回す。中尾君ここからチャンスを作れるか。あっ、かわした。それ来い翼先輩、俺の力を見せてやれ。くそさすがだ。あんたの顔面を狙ったシュート、そのまま避けていれば完全にゴールしたのに、それをわずかながらやるな。何？俺は嬉しい。久々にここでコーナーキック。さあゴール前、このセンタリングをものにできるか。キーパーからのリスタートです。森崎君パスを出します。パスを受けた新田君、ボールを奪うことができません。これでチャージが決まった。それ只見君パスを回す。中尾君ここからチャンスを作れるか。ドリブルで突破。あっという間に見つけた。パントキックで大きく蹴り出した。このパスをトラップ。それ体ごとぶつかっていった。スライディングで止めた。滝君パスを回す。それ伊沢君ここはパスを出した。
木杉君、川田君、激しいタックル。川田君、ロングボールを送る。新田君、このボールをコントロール。ハイスピードでかわす。ドリブルでボールを運ぶ。鋭いドリブルで抜き去る。よし、早くシュート。相手ゴールを捉えるか。これは会心のセービング。パントキックで大きく蹴り出した。素早くつなぎます。伊沢君、横にかわして突破。パスを出します。西田君、ここは抜かせません。素早く横にかわす。中尾君、パスを出します。翼君、このパスをカットします。木杉、西尾君、ここは抜かせません。あっと奪い返した。ここは抜かせません。それ慌てて守備に戻ります。小田君、ボールを狙うも届かない。西田君、スライディングでカット。長野君、パスを出します。ここでパスカット。岸田君、これは必殺のロングパスだ。新田君、ここから打ってきた。長野君、ロングパスを入れます。只見君、ここで止めた。ドリブルでボールを運ぶ。あっ、かわした。止められない。只見君、素早く横にかわす。パントキック、どこまで運べるか。おっと、攻守交代だ。このスルーパスは通るか。小田君、このスライディングが決まった。これはタッチを割ります。大友、この位置からのスローイン。新田君、ゴール前に上げた。只見君、シュートまで持ち込めるか。ここでオフサイドの判定。新田君、シュートを放った。南葛、ここからフリーキックです。ボールがタッチを割りました。大友、この位置からのスローイン。伊沢君、こぼれ球をキープ。長野君、素早く横にかわす。伊沢君、パスを回す。木杉君、川田君、ボールを奪うことができません。木杉君、ここからチャンスを作れるか。前線の味方にロングパス。新田君、ロングパスを受けます。一気に抜き取る。止められない。吉田君、早く鋭いシュートを放った。かろうじてこのボールを弾く。惜しくも枠の外。キーパーからのリスタートです。それ岸田君、ボールを狙うも届かない。伊沢、おっと、攻守交代だ。スライディングで止めた。ボールダッシュ成功。中山君、ここはパスを出した。新田君、ハイスピードでかわりく。大友、これは攻守の連携を一段と高めてきました。一気に抜き去る。小田君、ボールを狙うも届かない。早くシュートのような鋭いシュートを放った。決死のセーブでゴールを割らせない。新田君、シュート。パントキックで大きく蹴り出した。木杉君、高い球に合わせる。かわした。吉田君、早くシュート。相手ゴールを捉えるか。これは会心のセービング。パントキックで大きく蹴り出した。セットでパスを送る。ここでパスカット。翼君、ワンタッチで送る。素早くつなぎます。チャージが決まった。中尾君、センターラインを越えて攻め込む。ボールダッシュ成功。岸田君、このスライディングが決まった。さあ、ゴール前です。ここで止めた。伊沢君、パスを回す。
スを出した。このパスは通らない。それ敵陣へ攻め込みます。高杉君ボールダッシュ成功。高杉君ロングボールを送る。岩見君パスを回す。浦部君ボールを奪うことができません。横をすり抜けた。それよ。このタックルはストラックに終わります。長野君シュートだ。一条君ボールはまだ生きている。長野君スペースにパスを出した。ボールがタッチを割りました。スローインでのリスタート。長野君ボールを狙うも届かない。なおかつこの位置からのスローイン。岩見君素早く横にかわす。ここは抜かせません。ライダーここは戻りながらのディフェンス。あとドリブルを見送る。高杉君ここは抜かせません。ここはクリアだ。このパスをトラップ。長野君ワンタッチで送る。素早く横にかわす。なおかつこの位置からのスローイン。翼抜けるもんなら抜いてみろ。4人だろうと今度は抜く。すごい抜ける隙がなかった。さすが翼かっついたか。ここで前半終了。県大会決勝はよしみんなご苦労。ほらマネージャーが作ってくれたみんないた。はい。こりゃありがてえ。さあ後半。くそ前半から圧倒してやりたかった。新田焦るな。守りのチームにとって同点ってのは自分たちのペースだ。だからいつも通り俺たちが守ってお前が点を取る。はい。チームが勝てるかどうかはけど今の俺の力じゃと俺のスピードなら一瞬は。そしてパスを受けたらいやならばノートラップで行くし。でもおい新田時間だ。とにかくやるしかない。注目の後半戦。パスを出します。新田君一気に抜き込む。これはごぼう抜きだ。ドリブルでボールを運ぶ。あっという間に抜かした。ここは抜かせません。大きくクリア。激しいタックル。横にかわして突破。それ新田君ハイスピードでかわす。俊足を駆使した突破だ。石崎君ボールを奪うことができません。鋭いスライディング。あとドリブルを見送る。翼君ボールは友達渡しません。これは南米式のドリブルだ。翼君ボールは友達渡しません。これはごぼう抜きだ。翼君豪快にシュート。一条君このシュートに反応している。さあこの位置で受けた。翼君シュートを放った。中山君素早く横にかわす。前線の味方にロングパス。俊足を駆使した突破だ。止められない。小和君スライディングでカット。それよ。ここはパスを出した。石崎君
を超えてしまった。ゴールキックから再開です。新田木杉君、ボールを奪うことができません。あっと奪い返した。一条君、ゴールを割らせません。パントキックで大きく蹴り出した。おっと攻守交代だ。あーっともう一度バスケットかわして振り切った。このタックルは不発に終わります。高杉君、ここは抜かせません。翼君、これは南米式のドリブルだ。体ごとぶつかっていった。かわして振り切った。横をすり抜けた。あーっとドリブルを見送る。忠信君、横にかわして突破。パスを出します。このタックルは不発に終わります。このスライディングが決まった。岸田君、ボールを狙うも届かない。中山君、ここは抜かせません。前線の味方にロングパス。パスを受けた。車に抜き去った。新田君、ここからチャンスを作れるか。連続突破で見せる。さあゴール前です。新田君、シュート。パントキック、どこまで運べるか。岩見、ダイレクトでパス。岸田君、このスライディングが決まった。大友、これは攻守の連携を一段と高めてきました。高杉君、ボールダッシュ成功。高杉君、ロングボールを送る。ここはパスを出した滝君。あーっとドリブルを見送る。村上君、激しいタックル。長いパスが通った。ドリブルで突破。新田君、天秤を切り裂く。ハヤブサのような鋭いシュート。森崎君、このシュートを正面から受け止める。飛んだ。ゴール次に決まった。このゴール俺の実力なら当然だぜ。ハヤブサ。長野君、ここはパスを出した。木杉君、パスを出します。伊沢君、ここからチャンスを作れるか。滝君、パスを出します。パスを回す。滝君、ここから打ってきた。相手の守備が整う前に一気に攻めたいところ。新田君、一気に抜き去る。すぐにかわしていく。ドリブルでボールを運ぶ。吉田君、はやぶさシュートだ。捉えるか。森崎君、ダイビングキャッチ。パントキックで大きく蹴り出した。木杉君、ダイレクトでパス。おっと攻守交代だ。岸田君、横に。なんかこの作戦指示が功を奏するか。スライディングでカット。小田君、パスを出します。いけ。ここはパスを出した。いけ。パスを出します。それ。いけ。岩見君、パスを回す。翼君、これは南米式のドリブルだ。ボールは友達、渡しません。翼君、これは南米式のドリブルだ。ゴール前に持ち込んだ。ここからシュートに持っていく。一条君、ボールはまだ生きている。岸田君、このボールを拾います。それよ。それ。あーっとドリブルを見送る。このタックルは不発に終わります。高杉君、
ここは抜かせません。ここはパスを出した。いけキズギグラブ君ボールタッチ成功。あとドリブルを見送る。チャージが決まった。ここで試合終了。全国中学生サッカー南葛の全国制俺はこの時を待ってたんだ。来い新田。そうするか。スライディングで止めた。来い翼先輩、俺の力を見せてやれ。くそあんたそれをやるな。俺は嬉しい。大友コーナーからどう狙ってくるか。さあゴール前パントキックどこまで運べるか。岸田君スライディングでカット。新田それ新田君シュートまで持ち込めるか。パントキックで大きく蹴り出した。防いだ。パントキックどこまで運べるか。岩見君ワンタッチで送る。スライディングで止めた。浦部君渾身のパスを味方に送る。新田君ここから打ってきた。かわして振り切った。ボールを奪った。長野君ボールを狙うも届かない。中尾君横にかわして突破。横をすり抜けた。止められない。村岡君ゴールを狙う。森崎君ボールはまだ生きている。石崎君ここはクリアだ。岩見君ワンタッチで送る。それはそれそれそれチャージが決まった。浦部君パスを回す。翼抜けるもんなら抜いてみろ。4人だろうと今度は抜く。すごい抜ける隙がなかった。さすが翼感づいたか。かわして振り切った。このタックルは不発に終わります。長野君ダイレクトでパス。いけそら岸田君ボールを奪うことができません。翼君ゴール前に持ち込んだ。真正面からシュートを受け止めた。あっとそのままサッカー俺の指だ。鮮やかにゴールを決めました。そらパスを受けた。長野君ボールを奪うことができません。ボールがタッチを割りました。南葛
ここでスローインを得ました。それそれチャンスが決まった。新田君やった。このボールをコントロール。それセンターラインを越えて攻め込む。小田君スライディングでカット。長野君パスを出します。浦部君ここは抜かせません。長野君このスライディングが決まった。岸田君敵陣を切り裂く。ドリブルでボールを運ぶ。新田君ゴールを狙う。森崎君ゴールを守った。絶妙なインターセプト。ここから長い距離のパスを狙う。ボレーシュートだ。弾きます。新田君ゴールを狙う。早くも前半の半分が経過しましたが、試合の行方はまだまだ分かりません。石崎君ボールを蹴り出します。滝君パスを回す。それいけ。ここはパスを出した。滝君岸田君ボールダッシュ成功。翼君これは南米式のドリブルだ。ボールは友達渡しません。翼君これは南米式のドリブルだ。吉川君このスライディングが決まった。かわして振り切った。あっという間に抜き去った。新田君敵陣を切り裂く。はやぶさのような鋭いシュートだ。さあボールと真っ向勝負。森崎君これはキャッチできない。ボールはまだ生きている。新田君ここから打ってきた。シュート。パントキックで大きく蹴り出した。ここでパスカット。パスこれは通るか。翼君吹っ飛んだ。パントキックで大きく蹴り出した。長尾君いい形でボールを奪った。ボールダッシュ成功。ドリブルを見送る。シュートを放った。ここで同点に。やったぞ。それ小田君パスを出します。長野君横にかわして突破。ここはパスを出した西尾君激しいタックル。大友これは攻守の連携を一段と高めてきました。スライディングで止めた。このタックルは不発に終わります。岸田君ここは抜かせません。ここでパスカット。このタックルは不発に終わります。浦部君ボールダッシュ成功。中杉君激しいタックル。ここはパスを出した翼君センターラインを越えて攻め込む。ボールは友達渡された。チャージが決まった。岸田君これは必殺ゴールを残した。このタックルは不発に終わります。新田君ここからチャンスを作れるか。中里君スライディングでカット。ボールも蹴り出す。木杉君このスライディングが決まった。チャージが決まった。鋭いスライディング。時計は30分を過ぎました。前半アディショナルタイム突入です。敵陣へ攻め込みます。チャージが決まった。長野君ここはパスを出した。伊沢君パスを出します。ここはパスを出した。岩見君パスを出します。木杉君ボールダッシュ成功。横をすり抜けた。このタックルは不発に終わります。止められない。ここから一気に攻め込みたいところ。
こで前半終了。県大会決勝はよしみんな、ほらマネージャーが作っみんないただけ。はい。こりゃありがてえ。さあこくそ、前半見た守りのチームにだからいつも。はい、チームが勝っけど、じゃあ俺のスピードなら一瞬はマークを外す。そしていや、それならばでもおいにとにかくやる。後半戦キックオフ。長いパスが通った。ここから長い距離のパスを狙う。絶対に決める。このシュートは枠をそれた。おいおい、お前は翼じゃねえんだぞ。そんな高度な技10年早いって。分かってる。でもこれが浦部、どういうことだ。新田目わからん。でも俺たちは浦部。キーパーからのリスタートです。ダイレクトでパス。小田君素早くつなぎます。森崎君、ここはクリアだ。セリ君パスを出します。ここでパスカット。奪い返した。中尾君激しいタックル。新田君俊足を駆使した突破だ。スライディングでつなめた。翼君、これは南米式のドリブルだ。ボールは飛ばし渡しません。翼君センターラインを越えて攻め込む。シュートまで持ち込めるか。体ごとぶつかっていった。このパスをトラックに決まった。高杉君、ここはパスを出した。翼君、これは南米式のドリブルだ。ボールは友達渡しません。パントキック、どこまで運べるか。伊沢君、ボールを奪った。翼君、ここからチャンスを作れるか。ボールは友達渡しません。翼君、シュートを放った。弾きます。裏でボールを持った。ここは抜かせません。パントキック、どこまで運べるか。翼君ダイレクトでパス。岩見君ワンタッチで送る。このタックルは勝手に終わります。ボールは友達渡しません。守備陣の隙間を狙う。西垣君スライディングでカット。岸田君ボールを狙うも届かない。ボールは友達渡しません。渾身のシュート。翼君力をためて強烈なシュート。かわした。岸田君、これは必殺のナイスパスだ。新田君ナイストラップ。高杉君ボールを奪うことができません。西崎君このスライディングが決まった。翼君、これは南米式のドリブルだ。体ごとぶつかっていった。すでに後半も半分が経過。ここからの1点は非常に大きな意味を持ちます。翼君ボールは友達渡しません。これは南米式のドリブルだ。
体ごとぶつかっていった。西尾君横にかわして突破。大友、これは攻守の連携を一段と高めてきました。池澤君、ここはパスを出した。翼君、ボールは友達渡しません。新田君、ここからチャンスを作れるか。小田君、ボールダッシュ成功。これは南米式のドリブルだ。連続突破で見せます。翼君、ボールは友達渡しません。シュートを放った。一条君、これはキャッチできない。長野君、シュート。これは見事にキャッチ。パントキック、どこまで運べるか。素早くつなぎます。これは南米式のドリブルだ。ボールは友達渡しません。ここから一気に攻めてみたいところ。翼君、パントキック、どこまで運べるか。伊沢君、ここで奪った。チャージが決まった。伊沢君、スライディングでカット。吉川君、ボールを奪うことができません。ドリブルで突破。滝君、ゴール前に持ち込んだ。パントキック、どこまで運べるか。このパスをカットします。鋭いスライディング。横をすり抜けた。あとドリブルを見送る。連続突破で見せます。さあゴール前です。新田君、シュートだ。パントキック、どこまで運べるか。ここでパスカット。新田君、ハイスピードでクリアして連続突破で見せます。大友、これは攻守の連携を一段と高めてきました。南葛、ここからフリーキックです。このキックで再開。翼君、ボールは友達渡しません。これは南米式のドリブルだ。中山君、ここは抜かせません。新田君、センターラインを越えて攻め込む。止められない。新田へ早く鋭いシュートを放った。これは会心のセービング。パントキックで大きく蹴り出した。小田君、ワンタッチで送る。いよいよ後半アディショナルタイム。両チーム最後の力を振り絞って走ります。ボールは友達渡しません。翼君、ここからチャンスを作れるか。これは南米式のドリブルだ。翼君、必殺のシュートでゴールを狙う。これは反応せよ。これがネットに突き刺さる。翼君、サッカー俺の夢だ。このパスは自発に終わります。一気に抜き去る。タツ君、ここはパスを出した。岸田君、ここで試合終了。全国中学生サッカー大会、南葛に互角の戦いを挑んだ。やったー。よし、次は全国制覇だ。すまなかったな、新田。いえ、やっぱりこの試合でもこれからは俺の目標は。南葛は強い。ここまで見に。はい。しかし。はい。そう、今の翼に必要なのは。私は全日本サッカー協会の片桐という君たちは
今年の全国大会、長崎県代表平戸中学の慈東博君と。そうか、わしらのこともチェック済みか。小学生時代は翼にもライバルがいたが、この2年で翼の実力は彼らだが今日翼は荒削りながら、それを一番喜んでいるのは翼がより成長するためには、そういう意味では慈東君、君にあんたのお望み通り南葛中の V。 石崎、浦部、負けたぜ。約束通り何でも言うこと聞いてやるぜ。いいよ浦部、あれはなかったことにしようぜ。そうはいくかよ、男同士の約束じゃね。よし、じゃあ全国大会に行く俺たちを応援してくれ。本当にそれで。ああよし、こうなりゃ目いっぱい。その代わり負けんじゃねえぞ。翼、俺たちもやっぱり全国大会でも優勝しろよ。負けたら承知しねえぜ。みんな絶対ではこれから翼くん、ありがとうございます。これから全国今対戦してみたい選手、今三崎太郎くんです。三崎くんというと小学生時代。はい、そう。一説によると全日あの決勝で痛めた足の。いや、あの三崎くんにきっとどこかで大空翼、久しぶりに見たが、三上さん、ドイツでの研修お疲れ様でした。ああ、片桐君。ドイツ留学中の若林君は相変わらず頑張っているよ。ハイレベルなプロ選手、もうわしのコーチが。そうですか。となるとあとは翼の永遠のパートナー。しかし彼は小学校以来、美咲のお父さんは画家で、彼がサッカーをやめるはずはない。となると、はい、なんだって。南葛が全国大会行きを決めた翌日、日本各地でも続々と代表校が決まっていった。チームのほとんどの選手が小学生以来同じチームでプレーしていることから生まれる抜群のチームワークと連携を持ち味とし、キャプテンの松山を中心に素早い攻撃と粘りの守備を展開する全員サッカーのチーム。誰にも真似のできない特殊なコンビプレー。チームの得点の 90%、 全国屈指のゴールキーパー中西を擁し、3年連。そしてさあ東京都大会前半に中学ナンバーワンストライカーの呼び声高い全国対する武蔵中。小学生全国大会で活躍しながらも三杉淳君が途中出場しフィールドに復帰。1試合に30分という制限時間はあるものの、ブランクを感じさせない見事な今大会無失点だった中学生ナンバーワンゴールキーパーのそしてここでついに勝つのは俺だ。俺はもう負けるか。僕は2年間厳しい全国大会にも行けず。抜け。止め。おっと、どうした美杉君。そして日向君の足元から
美杉君行くぞ。これは必ず美杉、ここだ。一ノ瀬、これは決定的。若島津君もらった。お前らに武蔵野市。美杉さん、みんな得点は美杉君、そしてあっと、ここで試合終了。武蔵中、まさに命がけの美杉君のプレーも東邦学園3年連続全国大会出場を決定。小次郎、ずいぶん優しくなったもんだな。どなたですか？キラ監督。キャプテンや俺、たけしも小学生の時の監督だ。小次郎、さっきお前はだが昔のお前はそんな、一度グラウンドに出たら勝つためにあの時美杉の心臓を蹴破ってでもゴールを父親を事故で亡くし家計を助けるために、そんな逆境にあり、だが東邦学園に入り、あの頃のハングリー精神を失い、小学生の時のような燃える闘志の炎が消えてしまった。今のお前は牙の抜け落ちた檻の中の虎よ。そのままではたけしや若島津、ついには成長。わしは今これ以上大空。牙の抜けた虎、キャプテン日向さん。それ！ダメだ。翼、ロングシュートはドライブをかけて撃て。このシュートができなければ一流にはなれないぞ。新しいロングシュート。でもロベルト、どうやってボールにドライブ回転。このロベルトが残していってくれたノートだけじゃなくて、ロベルトがそばで見本を見せて。でもロベルト、来年俺はブラジルに行くよ。日本で全国制覇 V3 を成し遂げて。もう一丁。それ！監督、キャプテンが。日向さんが寮のどこにもいま。どこにもいない。この大会直前にどういうことだ。多分キャプテンはキラ監督のいる沖縄に。沖縄だと。キラ構造、沖縄少年サッ。はい。キラ監督。来たか。はい。